カスタマーサポートの事業部をカスタマーサクセスとか呼ぶようなやつは、まともな人間はいない。変なカタカナで、なんかすごそうにするみたいなのって、ある種詐欺師の仕事なんですよね。昨日のアベマでの村上ファンド創業者の方が、現在バブル以降の値上がり率は日経平均はニューヨークダウの増加率と比較にならないとおっしゃっており、ただ30年前に戻っただけで、日本経済自体は何の進歩もないのでしょうか。ベアアップも以前ひろきさんもおっしゃってましたが、数千円単位でほぼ物価高と総裁どころがマイナスになっています。結局その株価は上がったんですけど、とはいえその、株価としての評価はあるのですが、日本の商品を海外の人が買うというのが増えてるわけではないので、なので長期的にはその、日本の利益がそんなに上がってるわけではないと。ただ、インバウンドに関しては伸び続けるので、インバウンド周りで投資をするのは全然ありなんじゃないかなと思いますけど、その、ANA で今回、東京に戻ったんですけど、やっぱ半分以上外国人だったんですよね。で、羽田空港に行ったんですけど、大体3、4倍かなその、荷物チェックと入管のところの列になってて、で、ほとんど外国人なんですよ。なので、入管のところって、日本人だと、電子申請のパスポートピーってやって取るところなんですけども、ガラガラで、外国人のところめちゃめちゃ列になっててっていうので、外国人列超長いんですよね。っていうのがあって、外国人から見ると、やっぱり日本今めちゃめちゃ安いんですよ。で、飯もうまいし、治安もいいしっていうのがあるので、なので外国から来る人たちがお金をどんどん落とし続けるっていうのは今もあって、で、中国の団体旅行客っていうのがめちゃめちゃお金を落としてたんですけど、中国の団体旅行客はまだ来てないんですよ。なので、そのヨーロッパとか、その個人で来れるような中国の金持ちとかだけが来てる状態で、だいぶ空港混雑していて、で、空港の職員さんにも話聞いたら、全然こう、なんか、お客さんと職員の量がもう間に合ってないんですよって言ってるんですけど、多分中国の団体旅行が来るようになると、もっと来るようになるので、なので観光系はかなり日本は美味しいんじゃないかなと思いますけど。そうそう、白人様多いんですよ。なので。もともとその、ヨーロッパ系とかアメリカの人も来てたんですけど、その東南アジアの中国系の人の人数が多すぎたせいで比率は少なかったんですけど、その中国の団体の人っていうのがまだ来てないので、結果として白人比率が高いっていう、そういう感じになってますね。27歳男です。トラック会社で月労働時間330時間働いていますが、よく上司の方から容量が悪いとか効率的でないと言われ、そのため労働時間が伸びよく言われます。また会社に入って2ヶ月でならないところもあります。なるべく言われないようにするためにはどうしたらいいでしょうか。よくさんの考えを聞いていただけたら幸いです。転職してください。今、運送会社って人手不足なので、20代で転職するって言えば全然引く手あまたと思います。で、たまたま最近調べたんですけど、イギリスのトラック運転手の平均時給が2300円なんですよね。平均ですよ。で、あの、イギリスって今、トラック運転手足りないので、去年まで、今もちょっとわかんないですけど、確か去年まで、短期の労働ビザを外国人に発行するっていうのをやってたんですよ。今もやってるのかもしれないですけど、ちょっと調べたんですけど、なので、外国人でもトラック運転できるやつであれば、時給2300円で働けるんですよね。で、月に330時間働くんだとすると、年収1000万コースなんですよ。で、別にそのロンドンのいいところに住んだら家賃高いんですけど、別にトラックの運転手で、別にいい家住む必要ないよねってなれば、別に家賃8万円ぐらいでそれなりに暮らせて、で、別に食費はそんなに高くないんですよ。イギリスって電車とか結構高いんですけど、電車が初乗り800円とかするんですけど、で、別にスーパーとか買って食費買う分にはそんなに高くないので、なので、年収1000万あれば多分年間に300万ぐらい貯金できるんじゃないですかね。っていうのがあるので、若いのであれば、イギリス行っちゃうっていうのも考えればいいんじゃないかなと思います。で、トラックの運転手で、外国人多いので、片言の英語で十分なんですよ。要は、道も別にGoogle のナビ使っていいんで、ナビ使って、要はこっからここにこれを持っていけと。で、持ってって、持ってきたよって言って、会社名言って、サインもらうっていう、本当に片言でもトラック運転手全然成立するんですよ。で、一応その国際免許が使えるはずなので、1年間も国際免許で、その後は多分イギリスの免許になるかもしれないですけど、で、ヨーロッパ、アメリカと違って、イギリスは日本と同じ左側通行なので、多分日本の人も運転しやすいと思うので、
なので、転職を考えて、どうせだったら人生面白いので、一回外国でやってみるっていうのもありなんじゃないかなと思います。転職で悩んでいます。上場を目指しているベンチャーでカスタマーサクセスをやっています。もうカスタマーサクセスっていう時点でなんか微妙な会社な感じしますよね。最近会社の業績が会社方針にも共感できず転職を考えています。その中興味のある上場企業から同じ職種でスカウトが来て、明日面接をします。仮に受かったとしても転職すべきでしょうか？はい。今の会社が万一上場できたとしたら、上場を経験したという経験値になるし、ストックオプションなどもある。でもやる気がない。それとも今の会社に続けるか、上場企業に転職できたりするか、アドバイスください。会社が上場できそうかどうかって、ある程度会社の状況が分かってれば分かるんですよ。要は社内にいると年間の利益これぐらいだよねとかっていうのが見えるじゃないですか。で、年間の利益が毎年毎年1億円以上あって、で、会社の売上が毎年毎年 50% 以上上がってますとかであれば、これは上場できるかもね、みたいになるんですけど、そんなに売上上がってないよね。で、利益が1億ないよねってなると、それは上場したいだけで、割とその足踏みしてるよねっていう状況になるんですけど、ただ、本当にこれ僕の個人的な感覚なんで、全然関係ないかもしれないですけど、あの、カスタマーサポートの事業部をカスタマーサクセスとか呼ぶようなやつは、まともな人間はいないっていう。要はサポートなんだからサポートって呼べばいいじゃん。でもなんかね、変なカタカナで、なんか別の言い方をすることで、なんかすごそうにするみたいなのって、ある種詐欺師の仕事なんですよね。いや、要するにそれってこういうことだよねっていうのを別の名前で言うことによって、人に誤解をさせるみたいなのを当然と思ってやってるっていうのって、社外にとっても、やっぱりそれってこの人たちって正しいことを言ってないよねっていうのが伝わっちゃうんですよね。要は社内に立って、いや、カスタマーサポートの事業部ですって言ってやればいいのに、なんかカスタマーサクセスなんです。サポートじゃなくて、お客さんの成功が私たちの幸せなんですとかって、いやいや、言うてもカスタマーサポートはカスタマーサポートでしょ、経理は経理でしょっていう、要は、実態を分かりやすい言葉で言うよりも、なんか誤解をされるような言葉遣いをした方が、より得するよねっていうのは、それは確かに騙されて得することもあるんですけど、なんか本質と違って、なんか人が誤解をすることで得をしようとするっていう、なんかそういう考え方自体が、どこか人を騙してもいいよねっていう部分があるような気がするので、なんかカタカナ使いがちな会社とかもそうなんですけど、僕はあんまりそういうのがいい会社じゃないんじゃないかなと思ってしまうので、これは実際に僕の感想なので、本当にすみません。間違ってたらすみません。はい。こんばんは。物価が高くなり買い物にためらいが出てしまう。コロナのスペルって L じゃなかったっけ？コロナが落ち着き、日本経済が回り始めて、日経平均株価も上昇しているんだけど、日本の経済状態に良い点もあると思いますか？給料上がっていってほしいです。長期的には日本の商品を海外の人がどれぐらい買ってくれるかというので、その日本の経済がうまく回るかどうか決まるんですよね。なので、なんかトヨタがすげえ急落してましたけど、結局日本って結構トヨタ一本足打法なとこあるんですよね。なので、トヨタだったり、三菱商事だったりとか、その日本の会社がどれぐらい利益を上げるかっていうところにかかってるので、そう考えると、なかなか厳しいんじゃないかなと思いますけど、ただ、別に世界の経済のトップランナーである必要はなくて、例えばスペインとかイギリスとかって楽しく暮らしてるわけですよ。なので別に飯もうまいし、治安もいいし、楽しく暮らしますっていうところであれば日本は何の問題もないので、なのでなんか経済立国、経済大国とか、他の国に経済で勝つんだみたいなことを考えなければいいんじゃないかなと思うんですけど。いや、トヨタがね、なんで株価が下がったのかね、わかんないんですよ。そう、トヨタなんで落ちてるのってなんかね、一応そこそこいろんなニュースを見たんだけど、なんで下がったかがよくわからないっていう謎の理由なんですよ。なので、たまにあるんですね。j コム株が突然下がって大量に買って儲けた j コム男さんとかなんですけど、そんな感じで理由がわかんないって。もう戻ったんだ。そうなんだ。なので多分、なぜか下がってしまったけど、別にそのファンダメンタル面では問題がないので、元に戻ったっていう意味で、下がった瞬間に買った人はお得でしたね、よかったですねって話だと思います。